こんにちは。今回はこちらです。天保一の特別純米ですね。本日はこちらをいただきます。醸造元は広島県福山市天保一さんです。このままスペックも紹介します。原材料は米と米麹のみ。塩米は発端錦、精米部位が麹米 55%、 掛け米 60% というふうに分かれています。アルコール度数は16度というふうになっています。こうですね。今回はすでに開栓してですね、グラスに注いだ状態でスタートしています。順に報告しますね。まず香りから。あ、結構、クラシカルな日本酒な印象ですね。ちょっと実際に口に含んでみますね。おー、あー、すみません、二段構えになっちゃったんですけど、口に含んだ瞬間はですね、ちょっとこう香ばしい系の、お米なんですけどね、なぜかこう香ばしい感じがするんですよ。焼き魚っていうとちょっと言い過ぎなんですけれどね、何かこう焦がしたような、ちょっとこう香ばしい風味というのを、第一感は感じたんですけど、もう全然間髪入れずに、フルーティーな感じというのが追っかけてきましたね。なかなか珍しいタイプかと思いますね。あ、これは本当に、発端錦のお酒はそんなに多くいただいてないんですけど、かなり特徴的な味ですね。特徴的な味なんで、以前にいただいたことがある記憶が蘇りますね。これはいただいたことがある、感じたことのある風味ですね。多分ね、発端錦の品種特有の風味が出てるんじゃないかと思いますね。美味しいですね。またやっぱりこう甘みと旨みが非常に強く出てると思います。濃いですね。味わい結構濃いですよ。美味しいな。だから、どちらかっていうところで分けるんであればフルーティー系だとは思うんですけど、やっぱりこうどうですかね、深山錦とかみたいな華やかさですよね。あるいは、他の条件も組み合わさった時の爽快感とか、ちょっとそういうタイプではないですね。フルーティーなんですけど、ちょっとこうどこかクラシカルな感じも、覚えるような、そんな感じですね。結構奥深い感じです。複雑にこう味が絡み合っている、そんな印象を受けていますね。年齢はやや高めですね。とろみがあります。甘みと相まって、濃ゆい印象っていうのを、猛烈にプッシュしていますね。アルコール感もまあまあ高めだと思いますね。口内でのドライ感はそこまで高くはないんですけれども、飲み込んだ後の熱気は、確かに酒って感じですね。強めに感じています。といったところですね、本日も最後までご視聴いただいて本当にありがとうございます。また明日どうぞよろしくお願いします。